お疲れちゃんです。ラットですね。今回はですね、こちらのデッキでやっていくんですけど、ラバルーンにクローンを入れたデッキなんですが、そのクローンは意外とゴレクローンだったり、キョス系のクローンだったりっていうのが見られるんですけど、ラバルのクローンっていうのが意外と思ったほど見られないんでね、そちらでちょっとやっていこうかなと思います。ということで、まず行きたいなと思います。で、やっぱりラバルにクローンとかを入れたりすると、なんていうんですかね、攻めカードが多すぎて防衛が結構しんどい感じになるんですけど、そこをですね、あまり防衛せずに、この攻めの形を重視していきたいなと思います。で、ここは、やばい。お、やばい。縦線で守り、いや、吹き矢やばいな。今ので縦線とかされますからね。けど、この明確は捨てですね。ここはしっかり守って、陸ユニットがその縦線しかいないんで、縦の戦士。で、これはもうしょうがないです。で、これもすることないんで、後ろからバルーン出してあげて、もう一気に攻めます。で、ここでも左は、もう無視します。ザップ打ってもゴブリン残ってメガゴ出さないといけなくて、みたいな。で、死んじゃうんで、ここはもう、一気に攻めます。で、相手の吹き矢をファイヤーボールで処理してあげて、で、コウモリでやられますが、これで11交換ですね。で、結構、キングタワー削られたのがしんどいんですけど、こっからですね、重量級は。重量級言いにくいな。は、後半強いんで、これからですね。で、ここは、こっち側に合わせて出してあげて、ここをしっかり守りで。ここ、ザップも、あー、間違えた、今、ザップ打ったと思いきや、クローン使っちゃいましたね。いや、これは、もう、めっちゃしんどいっすね。バレちゃったんで、クローン持ってるのが。バレちゃったんで、集中することないんで、もう合わせますね。合わせてあげて、しっかり防衛からですね、カウンター作っていきたいと思います。で、ここは、ポイズンの外で、しっかり対処してあげて、このコウモリにはザップ打たなくていいですね。で、相手がしかも、今、あれなんですよ。アホなんでポイズン使ったんですよね。やばい。なんでクローンしてあげて、はい、ザップ。で、ラバーの、薄いやつが生きてるんで、やばい。めっちゃいる、めっちゃいる、めっちゃいる、めっちゃいる。もうこれ、勝ちましたね。やば。やば。いや、なんかもう、気づいたら落ちてましたね。ということで、一勝。ということで、次行きます。で、ポイズンがやっぱ、クローンからして一番しんどい、相手なんで、それまでにクローンを使わないというか、そうですね。最後の最後までクローンを取っとけるのが理想ですね。さっきの僕は5タップしちゃったんですけど、あれしょうがないですね。で、ここは、ちょっとワンテンポ待ってからですね。で、防衛カードが縦の選手しかないのしんどいんですけど、ここは合わせてあげて、守ってそのままカウンターに行きたいですね。キョスケ。ワンチャンいてもクローン説。あーで、そうなんですよね、ファルチェ。もうファルチェもしんどいんですよ、これ。トルネーがどうせ入ったんですよね、これもう。これ一応コウモリザップ打ってあげて。あー、ダックビル、おお。で、やば。俺やん。てか、やば。なんで190？は？やばくないですか？待って、やだ。これで負けたくない。これはもう、後ろからバルーン出して、前にラバ出してあげて、ファルチェ来ようが、もうゴリ押しです。は？やばい。けど、なんとかなります。なんとかなります。このプリンセスとファルチェを、ファイボが打てない。なんでや。やだ。けど、入る。一発入る。オッケー。一発入って、爆破も入ってるんで、しっかり、キョス系をタワーに入れたくないですね。サンクラも全然あるんで、で、こっからっすね。
よし、後ろからメガガーゴイル出して、また重ねてあげて、で、このプリンセスの処理が厄介ですね。これ意外と多分、おー、なるほどね。なるほどね。なるほどね。やだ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 。やだー、この、プリンセスが超邪魔。ちょっとこれは左側を守りつつですね。いやもうこれしんど。これキョスケが、これやばいっすね。やば待って。でもここで、これを押さえてあげて、ザップを準備してあげれば、はい、ザッパン、オーケー、オーケー、オッケー、いいよ。あー、やばい。ちょっと待って。やばすぐファルチェとか出すやん、もう。キョスケとか。ずるいこいつ。けどはもうないっすね。はい。あー、負けたー。まあまあ、負けがないデッキなんか存在しないんでね。ということで、ポジティブに行きましょう。今のは、もうドンマイです。いや、ほんまに、だって、こんなことあります？まさかの。やば。やりますね、この方。クローン対決敗北しましたね。でも最後ここで勝って、いきたいですね。ほんまに。ね、この人見たことある気がする。まあまあまあ、知らないですけど。知らないですけど。ここは、まあワンテンポ待って、攻めてきたらメガゴで受けてあげて、で、まあ、ここでラバ出してもいいんですけど、ここで出しちゃうと、一気に逆サイド攻められてやられるので、一回後ろから、メガガーゴイル展開で、まあこのままラバを合わせちゃいますかね。で、もうバルーンなくてもラバーメガゴとかに。これはもう縦線、あー回らないか。これはもうラバーメガゴにクローンしちゃってもクソい強いやつですね。これはもうファイアボールで。メガゴを行きさせてあげればもう、はい、美味しい。美味しい。で、一応ザップ打っておきましょうか。よいしょ。で、まあ、一個落とされそうなんですけど、こっちも一個取ってるんで、まあ、五分五分といった感じですね。今、相手が、プリンスとゴーストとギャング、吹き五分。いや、陸強いですね。陸強いんですけど、まあ、縦線うまく使いながら、ここっすね、ここでバルーンっていうか、ラバーを出しちゃうと止めれないんで、しっかり防衛から。やだやだやだ、やだやだ。オッケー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 。守りましたね。ここはもう、右のタワーは少々ダメージ受けていいので、しっかり右側を確実に落としていきたいと思いますね。ラバルで形作っちゃえば、相手が吹きゴブとギャングぐらいしかないんで、やば。これは美味しいです。美味しい。で、ここでもうバルーン出してあげて。でも、その、防衛しないとワンチャンキングタワー狙われちゃうんで、ここで一応防衛ですね。軽く防衛で、まあ、多分見てる人思ってるかもしれないですけど、クローンなくてもいいっすね。結果クローンいらないまで来そうなんですけど、まあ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 、そこはまだわかんないのでね。で、ここもラバ出しちゃっていいんですけど、一応防衛の形から。で、まあ、重ねてあげて、で、ターゲット取って、ザップ打って、いや、美味しい。美味しい。で、防衛できちゃってますね。で、このまま、見せどころっすよ。これで、バルーンからの、来た！やっと使うとき来た！ということで、ここで、あ、もう、はい、黒。あ、もう。まあもう、おい。ということで、バルーン残ってからのフィニッシュ。ということっすね。いや、マジで。まあ、強いかわかんないんですけど、楽しいんで、ぜひ一度は使ってみてください。ということで、今回の動画は、まあ、こんな感じになっちゃいましたね。まあ、負けちゃったんですけど、まあ、負けもあるんで、たまには。はい。ということで、まあ、よかったらぜひ、チャンネル登録もよろしくお願いします。ということで、バイバーイ。